んです。イエ今日ーイ。はダダン。じゃん。はい。ヘルプ動物グミを開けてみたいと思います。不思議なグミを見つけました。とっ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 て。じゃあお皿の中に出してみましょう。じゃあ行きます。じゃあ行くよ。どんなどんなかな。どんな顔。全部出していいよ、カノン。わーって。はい。はい。なんだ問題ってなっていますね。ちょっとダメだった。はい、一袋ずつ全部開けてみて。全部一回開けてみようよ、それ。よし、うわ、何これ。あ、待ってわちゃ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 。よーし、一個ずつ開けてみよう。じゃあママも手伝いまーす。なんだろうね、これね。この中に動物が入っとるってよ。動物？恐竜とかじゃなくて。何の動物が入っとるかはわからんけん。ダメ。一個一個。ダメ。これ最後でーす。よーし。うわ、こんな綺麗なのが出ました。何それー。はい、じゃあ、あたっとパーティーします。じゃあ、これ。ちょっと待って。ふーちゃんもこれ開けてみて、これ。うわ、開け切る？見て、こんな。でもこれを見たら、恐竜とか、なんだろうね。韓国語だからわからんけどね、クマさんとかゾウさんとかのイラストもあるよ。あ、食べた食べた。風花が1個食べました。この中に動物が入ってます。あーして。やだ。見て見て。まあいいや。食べた。何動物だけ食べた。カノンが動物だけ食べました。動物をさ、見ないとわからんやん。どういう風に入っとるのかとかさ。じゃあどうやって開ける？わかった。あ、見て見て。何これ。全然わからないです。足あった。あ足あった。れ貸して。ちょっと見せようか。はい、こんなだん。かわいい恐竜が出てきました。すごいか、こう並べて、ちゃんと見せようよ。ほら、かわいい。ね。これね、結構難しいね。カノン食べんでよ。プリってなんか出てくる。プリって、ほら。これはなんだ？なんかね、耳がね、固まってて。あら、これなんだろう、これ。なんだと思う？マジわかった。成功したのはこの恐竜だけじゃない？これはあと最後。でも待って。1個ふーちゃんが持ってまーす。ふーちゃんこっちに来て開けてください。待ってです。こんな感じでーす。で、ちょっと、その皮は全部食べた。恐竜さん2つかな。ダメです。はい、やっぱり食べます。いただきまーす。食べきた。味はどんな感じ？なんかレモンとブドウは混ざってて美味しい。美味しい？はい、ふか味はどんな感じ？うまい？はい、じゃあもう一個どうぞ。最後の1個でーす。取り合いが始まります。どっちが食べるかな？
はい、すいません。じゃあ、次はブドウとレモンは混ざってて美味しいです。よーし。結果こんな感じでした。はい、次はいちごと。中身はね、ちょっとよくわからない感じだったけど、恐竜さんとかが入っててかわいい感じではあったね。またなんか面白いお菓子があったら、紹介してみようと思います。はい。じゃあ、バイバーイ。